今回ね、ついにやりました。19アントレス HG 購入レビューの時間がやってきました。これは結構ね、もうすごい、もうリールの神様なんですよね。はい、リールの神様、この世界一飛距離が出るっていう噂のね、アントレス HG 淡水専用モデル、早速ね開封していきましょう。ああ、すみません。淡水専用なんでね、海で使えないです。これはね、海で使えないです。ちなみにね、これね、アントレス DC、これはアントレスの19アントレスなんだけど、モンスタードライブ、モンスタードライブ、これモンスタードライブまだ使ってないんだけど、あるんだけど、一回も使ったことないの。これ海で使える。モンスタードライブはね、これね。これはアントレス DC モンスタードライブって書いてある。モンスタードライブ、これは海でも使えるけど、今回の19アンテスは淡水専用なんでね。で、結構バーサタイル、バーサタイル性能がすごい優れてる。で、メカニカルブレーキ調整上の注意とか書いてますので、ゆっくり見てください。緩い、締める。はい、来ました。これはすごいな。おお、ほう、反射か、反射か。おい、待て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 、今左側にここに映ったぞ。これは撮影しづらいな、このリールは。反射が怖いな。カピカ、うわー、反射が怖い。これちょっとオリジナル通せないかな、これ。この反射が、こりゃいけない。顔が丸写りだ。こんなの撮影できない、これ編集できない、これ大変だ、これ。これ顔丸出しになっちゃう、こっちが。覆面レスラーでタイガーマスクやってんだから、冗談じゃねえな。まあいいや、こんな感じですよ。部分撮影しできないな、これ。反射で顔丸出しになっちゃって。うん、これちなみに比較するとこんな感じ。はい、これがモンスタードライブで、こういう感じでちょっと小ぶりになって、ただ世界一飛距離が出るそうなんですよ、これ。うお、滑らか滑らかで、こっちも一回も使ってないです。買うはいいけど、一回も使ってない。アントレス DC モンスタードライブ、うん。あ、これちょっとリールガイドが巻き感が糸入ってるんでね。なるほど、これでこうして、うーん、柔らかいっていうか滑らか、めちゃめちゃ滑らか。ただここが気になるね、反射が。おちおちと撮影できないよ、こんなの。冗談じゃないのこれ。顔出し厳禁 YouTuber の俺としては、これ撮影に支障を生じるな、これ。結構これバーサタイル性能がすごいんで、あらゆるリグ、リール、重さがね、軽いのも投げれるみたいなんで。で、バックラしづらい。そして飛距離が世界一番出る。世界で一番飛距離が出る。ということは、こっちよりも出るってことなのかな、こっちが。うん、とりあえずこれはね、ネット情報によりますと、世界で一番飛距離が出る。要するに、ここの内蔵、スプールとかいろんなものを変えることによって、世界で一番飛距離が出るように変えてあるんで。まあ、最強に飛距離が出る。遠投性能が超すごくて、これめちゃめちゃ滑らか。っていうところでね、こんだけ高級なリールになってます。かっこいいね、こうアントレスついてて。おお、あ、ここでね、ドラッグをちょっとこういう調整したりするんだ。なるほど。いいね、音。これいいね。おお、いいよ。おお、滑らか。結構ね、やっぱりね、いろんな、まあ、車でも何でもそうだと思うんだけど、やっぱりちょっといいもの、一回使ってしまうと、安いリール使った時にそのえって思っちゃうよね。
当たり前もステラも俺持ってるんだけども、ステラ使いやすいんだけど、安いリールたまにねポッと使ってみると、あ、ちょっと使いづらいなっていうのはあるね。確かに、でもいいものも知ってて、やっぱり男だったらね、ああまあ男も女も関係ない時代って言うんだけど、まあ男だったらまあいいものも知って、で安いものも知って、まあ何でも語れる男でありたいよね。やっぱ知らないってかっこ悪いことだから。ああ、かっこいいことね。オッケー、じゃあこれまだ使って、ちょっとね釣り行ってね、またねでかいの50アップ最近連発で釣ってるんで、もう正直なんかちょっと自分の中で50アップの価値が薄れてきた、申し訳ないけど簡単に釣れちゃう、まあコツなんでね釣りって、パンパンパンでどこ攻めるかで50アップは簡単に釣れます、はっきり言いますけど。はい、ただ6ってなるとこれはフィールドによるんでね、6がいるフィールドって結構数限られてくるんで、あと引き数も極端に少ないんでね、まあ琵琶湖だと結構イージーなんて言われてますけども、あ、まあ基本的にまあ60っていうのは俺も釣ったことないんでね、まあ偉そうなこと言っちゃいけないわけなんだけども、うん、まあ皆さんもこれね使って、また使い心地とかまた俺が適当レビューやっていこうかなと思います。あ、でもいいよマジで、滑らか滑らか、それじゃあまた会おうぜ。